猫がトイレの後に大暴れ？その奇妙な行動の意外すぎる理由とは？猫がトイレ後に走り回るのは本能的な警戒と爽快感のミックス反応です。野生では排泄後は無防備な状態、敵に襲われる危険があるため、猫はすぐその場を離れる習性を持っています。また、すっきりしたことで気分が高揚し、一種のハイテンション状態になることもあるのです。トイレの後に全力疾走、壁を蹴ってジャンプ連発など、飼い主を驚かせるトイレ後の暴走行動。これは異常ではなく、むしろ猫らしさ全開の自然な動きです。うちの子もやるという方、ぜひそのトイレ後エピソードをコメントで教えてください。